止まってるな。時系列わかんないな。新しいシステム出るの。2つだったら何がしたい？作品を完成させたの。洪水地震ってのが共有されてない情報もあるんだ。火の煙で死んだわけじゃないよ。一番火を使えるやつがいる。そんなもの今気づいてないからな。本物かわかんない。もう操る人もいないからな。この実験何したか教えてくれ。3度目の裁判。ハンナちゃんが死んで、残ったのは7人。そんなの、いつまで続くんだろう。殺人起きちゃったな。トイレ行くわ。あれ止まってるな。最後に見たの初めてだけど。まず着火物。倉庫にあった火をつけられそうなもの。ろうそくやマッチ、爆竹など。これに火をつけたんだね。マッチで爆竹をつけられるね。石畳の塗料。塗料なの？血ではないんだな。で、誰がお嬢をやったわけ？それをこれから明らかにするんですよ。そんなことは分かってんだよ。自白してくれる人はいないのか、そう言いたいのね。犯人がいたとしてすると思うのかしら。そんな展開にはならないんでしょうね。今回メルル決めつけようか。でもサポーターだよね。なら、やっぱりみんなで話すしかないよ。何があったのか。そして誰が犯人なのかを。話し合いの結果、何が待っているのかはわからないけど、今は、前に進まないと。では、起こったことを整理しましょうか。今回の被害者は当のハンナさん。被害者はゲストハウスで発見されたみたいですね。ええ。それについては私から説明した方がいいかしら。何が説明できるんだ？まだきちんと見ていない人もいるでしょうし。ね。黒部なのかは見ていないな。死体が発見されたのは屋敷の外れにあるゲストハウスよ。そのうちの一つのサラマンダーの真似。死体は部屋の中で首を吊られた状態で発見された。死因は間違いなく窒息死よ。盗撮ではなく窒息死。間違いなくってそんな簡単に断言していいのかよ。私はお医者様や検視官じゃないから詳しくはわからないけど、でも首にはしっかりとロープの跡が残っていたわ。誰にやられたのかな？強い力で首が締まったとなれば、それが死因だと考えるのが妥当な推理じゃないかしら。外傷がないからな。ハンナさんの身に何が起こったのでしょうか。もしかしたら犯人なんていなくて、事故だったりした可能性はないでしょうか。首吊り？なわけねえだろ。どうやったら事故で首吊れるんだよ。あら、小さな可能性でも否定できないのであれば検討すべきじゃないかしら。2つじゃ済ませちゃいけない。自殺だった可能性とかもね。つかこんな状況、誰かが殺したに決まってんだろ。あれも火つけられないでしょ。他殺だよ、他殺。他殺はある。ハンナちゃんがどうやって死んだのか、死体の状況から言って少なくとも否定できそうな可能性が一つある。ハンナちゃんのこともう一度詳しく思い返してみよう。死んだ時間わかんないけど火が上がってること。ハンナちゃんじゃ火つけられない。犯人なんてそうではない。証明できない。自殺ではない。それもわかんない。自殺か他殺か。他殺って言い切れるのか。事故ではないって反論したいな。自殺か他殺だから事故はありえない。先にポイントあったな。メルルちゃん、事故はないと思うんだ。今回の状況、たとえ偶発的な事故だったとしても、ハンナちゃんだけはありえないと思う。確かにパッと見は自殺か、もしくはそう思わせようと偽装した殺人事件に見えますよね。けどなんで事故だけはありえないんだ。ハンナちゃんの死が事故ではない理由、それは事故ではない理由。火が上がってるから。性格、体格、魔法。性格は無理でしょ。あ、そうなら、理由できるのか？魔法を尊敬できる？魔法いけるか？魔法一番何でもありな能力だから、魔法いくか。ハンナちゃんの魔法を思い出して。ハンナちゃんの魔法は浮遊する魔法。理由できるか首吊られてもね。もしも何かの事故があったとしても、ハンナちゃんなら体重がかかる前に窒息死を防げるはずだよ。でもお嬢でしょ。どんくさそうだし魔法を使う前に首がピュンとかありそうじゃね？少しだけ時間稼げる。そうかもしれないけれど、それでも私は桜庭エマの意見に賛成ね。そもそもあの体勢で事故に遭ったというなら、ロープに首を吊るそうとしていたはず。どんな状況であれ事故だったとは思えないわ。ハンナちゃんが自分から縛られる趣味でもあったなら事故かもしれないけどね。でもどう考えてもあの死体は自殺、もしくはそう思わせようとした他殺。そのどちらかでいいと思うわ。私としては自ら命を絶った線も追いたいけどね。今回自殺の可能性もあるな。でも外から火つけたんでしょ。時系列わかんないな。あいつが自殺したってのか。ええ、だって現場の状況がそう言っているもの。密室殺人だからね。改めてそれについて少し話しましょう。鍵がかかってたから。僕は寝込んでもいたし、みんなの話をよく聞いて置いていかれないようにしないと。エマさん、皆さん議論の流れを邪魔しないように詳しい説明を控えていることがあります。何これ？新しいシステム出るの？もし疑問に思ったことがあったら遠慮なく聞いておきましょうね。推理のヒントになるお話が聞けるかもしれません。詳しい説明、証言を引き出したりする。ありがとう、メルルちゃん。何の説明？ハンナちゃんが発見された時の様子からして、あれは首吊り自殺よ。
現場にはロープもあったし、踏み台になるようなものもあった。首吊りだと思わせる。それにさっき議論した通り、ハンナちゃんは浮くことができた。ある程度行動できるよね。ハンナちゃんは踏み台なんて使わなくても自分で縄をかけれたのよ。まああえて言うなら、多少部屋の中が荒らされていたことは不自然といえば不自然かしら。自殺だったら何がしたいんだ。でも自殺するぐらい錯乱していたなら、ハンナちゃんがやったとしても不自然ではないわね。これらは全てハンナちゃんの自殺として説明できること。この事件、ゲストハウスにはそれ以外何もおかしなことは起きてないと思うけど。荒らされていること以外。マーゴちゃんの主張はハンナちゃんの自殺。でも本当にそうなのかな。注意深く話を聞いてみよう。何を突っ込めばいいんだ。ハンナちゃんが発見された時、どうして自殺なの。疑問。これで証言引き出すのか。首吊り自殺。どうしてマーゴちゃんはそう思うの？それは簡単よ。首に絞め跡があったのはさっき言った通りだけど、現場には輪を作ったロープが吊るされていたわ。体重で首に跡がついた。それに死体の周りに吊るされていたあの人形、もしかするとハンナちゃんは寂しかったのかもしれないわね。人形の意味もわかんないよね。首吊り自殺、とってもわかりやすいやり方よ。私たちじゃなくて人形を連れて行ってくれたなんて、あの子の優しさを感じるわね。自分が釣られることで作品を完成させたの。それだとアリサの人形が別の部屋にあった理由が説明できないよね。あいつが自殺なんてする玉か。動機はさておき、状況としては分かりやすいでしょ。今回の事件は全てハンナちゃんが一人で解決できたこと。ドアをどう閉めたんだ。着火物もわかんないしな。なら自殺と考えて問題ないんじゃないかしら。どのタイミングで燃えてたかだよね。それにさっき議論して今は置けなかった。何それ。いう部屋の中荒らされなかった。あらかじめ荒らせるでしょ。自殺するハンナは錯乱していない。それはわかんない。全てハンナ。自殺では説明できないことあった。不自然なことはないって言うけど、事件には大きな不自然があったはずだよ。あら、それは何かしら。その現象について説明をお願いしてもいいですか？エマさん。事件にあった大きな不自然。それは火災。火災なんだ。不自然な洪水地震じゃなかった。明らかにおかしいよ。僕たちが見つけた時、ハンナちゃんがいたゲストハウスは燃え上がっていたんだ。ハンナちゃんによる自殺ならそんなことありえないはずだよ。そうかしら。自分の死体を見られたくないから燃やしてしまおうとした。密室で外から燃やしてるんだよね。それだったら先に燃やして自分でドア閉めて自分で首吊ったなら説明できるけど。中から放火するなんていじらしい乙女心じゃないかしら。いや、外からだね。才の火元は外。いや、そんなわけはないんだ。あの火事がハンナちゃんの自殺を否定している証拠。それはこれだよ。燃えた痕跡。それはこれは何かが燃えた焼け跡だよ。アリサちゃんが言うには、火元はこの痕跡のあった場所、ゲストハウスの外らしいんだ。ああ、間違いねえよ。あの焦げ方。火元は間違いなくそこだ。保証するが、あれは外から火をつけられたもんだぞ。共有されてない情報もあるんだな。確かに、それは不審な点と言えるわね。自殺の線が完全に消えたとは言えないけど、明らかな不審火なのは確かだわ。少なくとも放火犯はハンナちゃんの死体がそこにあると知っていたんでしょうね。本当に考察なのか。一足死。火の煙で死んだわけじゃないよな。つまり、その人が殺人犯の可能性が高いってことですよね。確かにそうかもしれないわね。つかさ、それならやっぱ怪しいやついるじゃん。一番火を使えるやつがいるね。そこんとこ、ちょっと話そうよ。放火って言ったら簡単にできるやつがいるじゃん。そいつなら火なんてつけ放題っしょ。てめえ、うちがやったって言ってんのか。だって一番怪しいんだから疑うのは当然じゃん。真っ先疑われるよね。あんただったら好きなタイミングで火を燃え上がらせることだってできるわけだし、燃やして証拠隠滅しようと思ったって簡単にできんのはあんたしかいねえんだよ。それは証拠隠滅だよね。いつも勝手に燃え上がったとか言うわけなくてあるわけないじゃん。燃える時間を自由に調整できるほど器用じゃねえよ。しかし現場には燃やしたくなるほどの重要な証拠があったということなんでしょうか。でもそんな証拠本当に残されていたのかしら。何にせよ、部屋が燃え尽きなくてよかったです。部屋の配置じゃないか。メルルちゃんの言う通り、証拠が燃えなくてよかった。ハンナちゃん勘違いしてあの部屋に入った。エマさん、死体の状況を考えるとさっきの話に違和感がありませんか？違和感？それってもしハンナちゃんが他殺ならみんなの話と食い違う部分があるのかも。早く証拠隠証拠隠滅が目的ではない。いや、目的でしょ。犯人は火をつけるつもりじゃなかった。つけるつもりで燃やしてるでしょ。勝手に自動で発火した？それないでしょ。つけるとしてもマッチでしょ。燃える時間は自由に調アリサは自由に調整はできる。知らない。証拠重大な証拠があった。証拠はあったんだよ。
僕たちが見たら犯人がすぐ分かっちゃうようなものが。犯人はその証拠を隠滅しようとしたんだ。そんなもの今気づいてないからな。でそれは一体何なの？いいじゃねえし、具体的に何なのか聞いてんの。燃えてないなら今も現場に残ってるはずですよね。ズバリエマさん、その証拠とは？その死体とか。これ間違いか。死体に犯人がわかる痕跡が残っていたかしら。少なくとも名前は書いてなかったみたいだけど。いや、部屋の配置じゃないかな。でマッチ何も考えてねえだろ。桜庭エマ、体調が優れないなら休んでていいわ。あなたがいなくても議論はちゃんとできるから。全力外通告。エマさん、体調悪いんですか？大丈夫。ありがとう。間違えてるな。死体の状況、中は焦げてないのか。証拠隠証拠隠滅が目的ではない。証拠隠滅目的じゃないの？待ってココちゃん。犯人は本当に証拠隠滅が目的だったのかな？なんで燃やしたんだ？どういうこと？証拠隠滅が目的じゃないって。見つけてもらうためにか。災害が起きたことでみんなが向かって発見したから。首絞めた後で、改めて念入りに炎でとどめ刺そうとしたとか？いや、そういう意味じゃなくて、もし証拠隠滅のために放火したとしたら、それは自殺とかじゃなくて、ハンナちゃんを殺した犯人が存在したってことだよね。だとしたら、犯人はどうして死体を首吊り死体に偽装なんてしたんだろう。犯人は、ハンナちゃんを自殺に見せかけるため首吊りに見える状況を作った。でも証拠隠滅のために放火するなら、そもそもあんな工作する必要ないんじゃないかな。言われてみれば、確かにそうかも。でもだとすると、どうして火をつけたんでしょうね。中は燃やしたくないけど、外は燃やしたかったとか。死体発見させるためじゃないか。確かにあの火の回り方、最初から全焼させようとしたならちょっと違和感はあるんだよな。燃やしてる位置か。なんで外からつけたんだよ。中でつけたらいいもんね。その他の可能性としては、放火と殺人は別々の犯人によるものだったとかですかね。自殺を利用したとはある。その可能性もありそうね。殺人犯と放火犯の2人による別々の意図があったのかもしれないわ。二つの出来事に関連はあるんでしょうか？そもそもハンナさんが死んだ時間もわからないですし、殺人と放火を結びつけちゃっていいんですかね？ハンナの死んだ時間わかる。朝エマを迎えに来た。ただそのハンナは本物かわかんない。ああ、それならハンナちゃんが死んだ時間ね。それなら大体の見当はついてるわ。本当ですか？自由時間行動外。ええ、まず間違いなく深夜でしょう。深夜。私たちの外出が禁止されている時間の。そうなんですか？その理由、詳しく聞きたいです。いいわよ。昨日あの部屋、サラマンダーの間では私たちが魔法の実験を行っていたの。魔法ですか？私たちマーゴ以外にもいたの？ええ、ここにはいろいろな本があるでしょ。少しずつだけれど文字を解読して読めるようになってきたの。知らない情報出てくるな。エマ今回何も知らないんだよな。寝てたから。意識で人形を吊るしてた。アリサちゃんとココちゃんに協力してもらって魔法の実験をしていたの。一人じゃできないことだったからね。マジで迷惑。つっても放っておいてなんかやべえことになっても困るからな。うちは見張りとして宝生についてったんだ。ただのヨタ話だとは思ってたけどな。あら、魔法が存在するのよ。本の内容が本物でも不思議じゃないでしょ。まあ実際はな、もう来なかったけどね。あら、どうかしら。もしかするとそれがハンナちゃんの命を奪ったのかもしれないわよ。知らないうちに未知の効果を発動していたとか、良くないものを呼び寄せてしまったとかね。呪いみたいなことあるわけ？それはともかく、昨日の夜私たちはあの部屋で魔法の実験をしていたのよ。だからハンナちゃんはその時点であの部屋にはいなかった。深夜って鍵かかるよね。看守が鍵をかけてるから密室なんだよね。入れなかった？何があったの？昨日の晩、実験を終えて部屋に戻ろうとした時、偶然看守と鉢合わせたの。さて、そろそろ戻りましょうか。たく、くだらねえことに付き合わせやがって。この部屋どこの部屋だ？看守入ってきた。私たちがドアを開けて出た時に、ちょうど看守がゲストハウスの鍵をかけに来たみたい。もう少し出るのが遅れていたら危うく閉じ込められるところだったかもしれないわね。つまり中まで見ずに鍵をかけるのか？看守さんの鍵ですか？鍵ね。なあ、それってさ、閉じ込められる可能性ある。前みたく看守が関わってんじゃね？看守の行動を利用してる？もしかしてまだ疑ってます？疑惑を向けられていると思ったなら弁明したらいいんじゃないかしら。はあ、まあそう言われると思って。
て対策はしておいたんですよ。対策？監視の顔をよく見てください。なんだ監視の顔耳塞いでる。あの目の部分、監視カメラになってるんですよ。監視カメラつけたんだ。はあ、ずっと私らのこと見張ってるってこと？いえいえ、あくまでも録画してデータを残しているだけです。証拠か。常に見ているわけではありませんよ。ただ、そこには監視視点での映像が記録されています。なので、こうして何かあった時、振り返ることができる。つまり、極長な発言に信憑せますよね。昨夜、消灯前に殺害現場の鍵は確かにかけられました。そして、朝に火災が発生するまで、鍵は開けられていなかった。本当に鍵盗まれてないならそうだよね。それを映像で証明できるということです。なるほどね。昨晩サラマンダーの間の鍵は確実にかけられたというわけね。ええ、しっかり鍵をかけていましたよ。ハンナいつ入ったんだ。あら、そうなるとおかしいわね。すでにいたとかじゃないよな。空中にいたの。いつからいたんだハンナ。深夜に入ったのか。監視の首元につけられたカメラ。24時間分の監視視点での映像が録画されている。昨夜の映像では鍵をかけてから開けた形跡はない。鍵もずっと監視が持っていた。昨夜はサラマンダーの間に鍵をかけようとした瞬間、中からマーゴたち3人が出てきた。その後他の扉に外から鍵をかける様子が映ってる。他の扉にも鍵をかけられない。昨日の晩、うちらがいた時は誰もいなかった。ということは、その後も誰も入れなかったということでしょうか。つまり、密室殺人ですね。またトリックあるな。密室なんて実際は存在しないわ。だって現に当のハンナは中で殺されているのだから。二つだったら密室だけど、それを解き明かすのがミステリーの醍醐味なんです。密室というのは、謎を暴いてこその密室なんですよ。なら話し合いましょう。昨夜一体何が起きていたのか。その机上の密室を解体するために。なのか何したの。昨日の晩、私はアリサちゃんとココちゃんに協力してもらって魔法の実験をしていたわ。私は無理やり付き合わされただけなんですけど。うちだってそうだよ。その結果ハンナちゃんが死んでしまった。もしかするとこれは魔法の実験のせいかもしれないわね。きっと呪いが彼女を殺したのよ。魔法が存在する世界だから。呪いなんてそんなもんあるわけねえだろ。超常現象を信じる。詳しい状況を聞きたいわ。昨夜その場に当のハンナはいなかったのね。いたら気づくに決まってんだろ。でもそれって証明できないですよね。見落としたのかもしれませんし、空中にいたならねも。しかしたら隠れていたのかもしれませんよ。それなら後でこっそり自殺した線も追えますよね。もしくは3人が口裏を合わせているとか。うちら3人が共犯だってのか。ふざけてんじゃねえぞ。可能性の話ですってば。怒っちゃダメですよ。何のためにいたんだ。ともかくそうして魔法の実験を終えて扉を開けた時、部屋の前に看守がいたの。なんかされるかと思ったけど、特に何もされずに部屋出たら鍵かけてどっか行ったよ。重要なのは昨日の晩何があったかだよね。この部屋がどんな状況だったか証明できるもの。もしかしたら隠れていた。誰も隠れていなかったと証明する。証明できない。だって見てないからね。自殺ではない理由がある。自殺の可能性も出てるからね。3人は口裏を合わせていない。これも証明できないもんね。呪い。ハンナは魔法で窒息した。ハンナは魔法で操られた。ハンナは魔法で召喚された。召喚はないだろ。魔法で窒息したのか。じゃあもしかするとハンナちゃんを魔法でいや違う窒息させられたのかも。いやエマッチ、死体見た？トーナの首にはロープの跡が残ってた。魔法で窒息したにしては、物理的な証拠が残りすぎてるわね。冷静に指摘されて。魔法で操られた。もう操る人もいないからな。もしかしたら隠れていたのかもしれない。誰も隠れていなかったと証明できるの？隠れる場所がないから上見ないとわかんない。監視カメラで証明できるか？誰も隠れていなかったと証明する。待ってセリーちゃん、昨日の夜あの部屋には誰もいなかったはずだよ。そうなんですか？それを証明する証拠はこれだよ。監視のカメラ？監視仲間に見てるの？それって看守さんに取り付けられていたカメラですか？極長の話では昨晩のカメラの映像に怪しいものは映っていない。確実な証拠だよね。そうだよね極長。ええ、もちろんです。それって信用できるのか？信用できないなら映像を見せてもらおうよ。問題ないよね。見れる？ねえ、まあそれぐらいは。部屋の状況見れるぞ。あれ、私がやるんですか？おめえ以外に誰がやんだよ。はあ、データをサーバーから取り出すの面倒なんですけどね。ではしばらくお待ちください。さて、
昨夜の映像をコピーしてきました。映像を見るのも時間がかかりますしね。簡単に印刷してきましたので、こちらをどうぞ。写真？見てください。部屋の中には、ハンナさんの死体はもちろんロープもありませんよ。昨日の部屋の状況見ると荒らされてるでしょ。ろうそくついてるの。タイムスタンプは21時45分。ハンナの死体は映っていない。監視カメラにあってゲストハウスの入り口から撮影されたもの。これ荒らされてるんだよね。これサラマンダーの部屋なの？同じ部屋だよね。これ荒らされたんだよ。誰かが部屋に入ったことになっちゃうよね。ハンナも入ってるし。つまり昨夜この部屋に鍵をかけられた時、当のハンナは中にいなかったということが証明されたということね。でもそれってどういうこと？密室殺人。いえ、これはもう不可能犯罪ですね。昨日の晩から誰もサラマンダーの間には入ることができなかった。鍵も誰も盗んでないもんね。でも朝扉を開けると、そこにはハンナちゃんの死体があった。それは一体。鍵開けれる前に入って死んだの？でも一つだけ分かったことがあるわ。当のハンナが死んだのは夜間。これは確定したはずよ。確定情報なんだ。なぜなら昨晩の時点で彼女の死体は部屋になかった。つまりハンナさんは夜の間に死んで、どうにかして密室の中に入り込んだってことですよね。どうやって入り込んだんだ？鍵も盗まずに。窓からは入れない。そういや、夜に大きな音を聞いたな。これ初めて聞くぞ。いい？ちょっと寝つきが悪くてな。外を歩いてたんだ。あら、規則違反よ。ああ、現行犯じゃねえんだからいいだろ。時効だ時効。半日も経ってないけど、いいのかな？国長は特に気にしてないみたい。まあ、なのかちゃんもここにいるし、今は裁判優先なのかな？音は2回のタイミングで聞いた。音2回のタイミング？それは覚えてないでしょ。それ銃声だな。弾痕だよね。なのか今何発撃ってる？1時に1回、2時に何度か。時間指定してるの。これ21時45分。2時 ?3 時間ぐらい時間かかってるのか。あとはなんだマジで。なのか早く証言してくれよ。どっちも外で聞こえた音だ。何それ？録音とかしてねえの？してるわけねえだろ。すっかいな。んだとてめえ。まあまあ、ここに来て新しい証言が出たんです。その音が何だったのか、みんなで意見をすり合わせてみましょう。銃声じゃない。最初の音は夜の1時だったな。ちょうどスマホで時間を確認した時だったから間違いないと思う。1時に何かの破裂音、もしくは爆発音みたいな。破裂音、爆発音。そういうのに近い音が1回した。どこからした音とかはわからないんですか？燃えてないよね。確か倉庫の方だった気がするな。確証はねえけど。流星じゃない。もう一つの音は夜の2時ぐらいだったと思う。何度か音がした。こっちは説明するのが難しい音だったな。爆発って感じじゃなかったが、あまり間を置かず 2,3 回何度かしたと思う。あ？直下型の地震でも起こったのかしらね。現場では部屋の中の家具が倒れてたりしたし。地震でも起きたの？そんな感じが近いかな。ただ揺れた感じはしなかったけどな。地震なんてあったらもっとみんな気づいてると思うけど、勘違いだったんじゃねああ、なわけねえだろ。うちの勘違いだった証拠でもあんのか。勘違いだった証拠。リサちゃんの聞いた音、どっちの音もその正体はわからないみたい。でも音に限って言うなら、片方の音だけでもこれまでの議論で何か特定できるような情報はなかったかな？何度か音がしたらわかんないの。爆竹とか。爆竹ではないのかも。早っ、こんな頭にある。待って、アリサちゃん。その音って爆竹の音じゃないと思うんだ。はあ、そりゃうちも夜中に爆竹の音なんて聞こえるわけねえと思ってるけど。エマちゃん、何かそれを証明できるものはあるのかしら？銃の弾痕だよね。1時に倉庫の方からした破裂音が爆竹の音じゃないという証拠。それは弾痕。夜中に鳴った破裂音。それってつまり銃声だったんじゃないかな？銃声？確かに銃の音なら違和感はない音だったな。破裂音なんてそうそうあるものでもないですしね。そして音がした方向。倉庫には銃が発砲された痕跡があったんだ。この銃を撃ったのはもちろん黒目なのかだよね。今の弾の数でわかる。でもなんで撃ったんだろう。爆竹とか取ろうとしたからか。撃った理由わかんないな。なのかちゃん、君だよね。ええ、そうね。銃を夜中になんで撃ったんだよ。おめえまさかまた誰？別に隠すつもりはなかったの。ただ誰が襲ってきたのか見極めたくてね。誰かが襲ってきた？襲ってきた？黒目、おめえが襲われたってのか？しかも場所知ってるの？黒目の場所を知ってるのはエマだけでしょ。他に誰が知ってるんだ？ええ、何者かが闇に紛れて倉庫を漁ってたの。私はそれに気づいて起きたんだけど。倉庫の存在知ってるのはメルルとハンナとシェリーなの。向こうに気づかれてしまってね。そして相手はこちらに襲いかかってきた。だから反撃をしたの。それだけよ。
この事件には何も関係ない。反撃をした赤色の塗料。これ血じゃないの？ベリー足痛めてるよね。これ何の怪我なの？ほんと？なんかやましいことでも隠してんじゃねえの？そんなことありません。なのかさんは本当のことを言ってますよ。あら、シェリーちゃん。何か知ってるのかしら。これシェリー話すんじゃないか？知りましたって。もちろんです。それ実は私ですとか。襲ったの私ですやばいな。は？撃たれたんだ。私は昨晩、なのかさんが隠れてる倉庫に行ったんです。だって、銃を持ってたらまた殺人が起きちゃうかもしれませんしね。事前に防ぐのも、名探偵のお仕事です。あなた、なんて余計なことを。まあまあ、いいじゃないですか。事件には関係ないことですし。私はその時の怪我で今も右手が使えないんだけど。え？争ったのか？ですか？後で治療しますね。私も左足が動きませんから、お互い様ですね。もうこいつが犯人でいいんじゃね？そんなことありませんってば。私にも密室は突破できませんよ。確かにそこが解決されないと、シェリーちゃんだけじゃなく誰にも犯行はできなかったことになるわ。ならそこの怪力ゴリラが鍵を壊して朝までに修理してたとかは？確か2時に大きな音がしたとか言ってたじゃん。それが扉を壊した時の音だったってこと？さすがに素人がんなことしたら直した時バレるだろ。さあお嬢はどうやって死んだってのさ。サラマンダーの間には隠し通路があったんじゃないかしら。そんなことある？それでハンナちゃんが忍び込んだとしたら筋は通るわ。ここまでは知らない情報だね。ハンナちゃん以外の誰かがゲストハウスに入った痕跡なんて残っていなかったのだしね。確かにあの部屋にそれらしいもんはなかったけどよ。けどあいつが自殺なんて。尋問終了。シェリーちゃんが夜になのかちゃんと争ってたなんて。何やってんのシェリーちゃん。それにしても本当に誰もゲストハウスの中に入れなかったのかな。何かこれまでに見落としているようなことは。ならそこの怪力鍵が壊されていた。いや、鍵がかかってた。いや、鍵壊されてた可能性あるな。鍵ってかかってた？燃やしたんでしょ？鍵燃やしたから壊されてたかどうか確認できてないんだよな。じゃあ朝まで修理した。鍵壊されていた。シェリーちゃんの怪力なら扉の鍵は簡単に壊せるよね。そんな野蛮なことしませんよ。数回の音で壊したのか。それに鍵を壊したんだったら壊れた形跡が残ってるはずですよね。そうだね。そんな跡はなかったな。放火して炎の熱で鍵を変形させて壊すというような方法も考えられるけど、そこまで火の手は進んでなかったし、その線もないでしょうしね。なら鍵を壊したわけではなさそうね。鍵は壊してないけど、鍵がかかったかどうか確認できてないんだよな。もうエマさん、言いがかりはやめてくださいよ。ドアノブが熱くて触れなかったから鍵がかかってるか分かんない。結局燃やしたから証拠なくなった。取られちゃった。隠し通路があった。分かんないよ。以外の入った痕跡がある。バラバラになってるよね。家具がずれてるぐらいだけど、入った痕跡がある。マーゴちゃん、犯人の残した痕跡かはわからないけど、他にも議論されてない怪しいものはあるはずだよ。あら、あの部屋には他に何も残っていないと思ったけど。そうだね。あの部屋に痕跡はなかったかもしれない。でも、ゲストハウスに誰かが入った痕跡は残されていた。それは、これだよ。家具の位置、入った痕跡。それは誰かが部屋に入った証拠に違う。あれじゃない。ゲストハウスで誰かが入った痕跡。倒れやすい。倒れてないもんね。この時人形わかんないよね。人形それって人形が位置変わってるから？うちの人形？この人形がノームの間で見つかったんだ。は？これには血がついてる。つまり誰かがそこに入った痕跡が。待って。血ついてるんだ。血ついてるって書いてないでしょ。ふざけてんじゃねえぞ。それがそこにあるわけねえだろ。何言ってんだ。ここにあるわけねえだろ。それは昨日魔法の実験に使ったのよ。この実験何したか教えてくれ。サラマンダーの間でね。サラマンダーの前で何をしてたんだ？詳しく聞かせてもらえるかしら。してやるよ。あれは昨日の魔法の勉強だか研究だかで使ったもんだ。ええ、そうね。確かにそれがノームの間にあるなんておかしいわ。サラマンダーの間に置いていったんですもんね。なんで置いてったの？ゲストハウスは昨晩どの部屋も密室だったはずです。だとすると人形は時空間を超越したことになっちゃいますよ。となると考えられる可能性は魔法でしょうか。まずなぜ動かす必要が？テレポート、すり抜け、透明化。そのあたりの魔法が使えたら密室を無視することもできるのかしら。んなもん誰が使えんだよ。さあ、もしかするとこの中にはいないのかもしれないわ。第三者や幽霊。昨日の実験動かす必要わかんないでよくものを呼び出したりしてしまったのかもしれないわね。そんな嘘でしょ。でもそうでもないとあの部屋の状況は説明できないもの。
超常現象を否定はしないけれど、何が起こったのか分からずに受け入れるわけにはいかないわ。これ中国しかないの？なら逆にどんな現象が起こったのか考えてみるのはどうでしょう。例えば天気とか風の影響とか。そんな自然現象に遠野が殺されてたまるかよ。昨日マーゴちゃんたちは魔法の実験をしていた。内容は詳しく知らないけど、別に高齢術とかじゃなかったよね。マーゴちゃんたち3人が嘘をついているとは思えないけど、だとしたら昨日の夜何が起こったのか詳しく聞く必要があるのかもしれない。何してたか聞かしてくれ。この時のことを詳しく教えて。アリサちゃんの人形を置いていった時のこと詳しく教えてほしいな。いいわよ。魔法の実験をしていたのだけど、遅くなってきたから私たちは帰ろうとしたの。そしたら帰り際に看守と鉢合わせしたんだ。隠れて実験してたのがバレたのかと思って慌てて出たんだが。拷問でもされたら大変だもの。だからアリサちゃんの人形はとっさに棚に押し込んで部屋を出たわ。後で取りに来ればいいと思ってね。つまりゲストハウスの中に置いていったってこと？ええ、そうよ。でも夜間はゲストハウスに鍵がかけられていたはず。つまり人形は密室を突破してワープしているの。以上で説明はいいかしら？エマちゃんと。これ関係ないでしょ。三者。ライブ班がいた。誰かいたでしょ。そうでもない。部屋の状況って部屋の状況ってどんな状況だったの？昨日の晩、私たちが部屋を出るとき、部屋の中はきれいにして出たはずなのよ。綺麗にして出たんだ。看守のカメラにも映っていただろう。別に中の家具が荒れたりはしてなかった。棚の上のものが落ちたりするなんて、ポルターガイストでもないとありえないわね。部屋の状況は以上よ。わかったかしら、エマちゃん。部屋が荒れてて人形もなかったの。第三。第三者。そうだよ、僕ら以外にも人がいたんだ。ハンナちゃんを殺したのもきっとその人だよ。初めから僕たちの中に殺人鬼なんていなかあ、った。待って、そっちの方向行っちゃうエか。マちゃん。逆どんな現象が起こったのか、音。音とかはどうかな。アリサちゃんは夜に音を聞いたんだよね。そうだけどだったらものすごい轟音が起きて、それがハンナちゃんの死に繋がったんじゃないかな。爆発させることでなんで首が締まるんだ？具体的にどう死に繋がったんだよ。それはこれから考えようかと。考えてから発言してほしいものね。音関係ないの？考えが足りなかったみたい。謎の音は何なんだ？何か現実的に考えてありえそうなものってないかな。音じゃない。振動、熱。音は聞いたんだけど何が起きたんだろうね。振動でも起きたのか？家具が揺れてるから。振動？爆竹？メルルちゃんの言う通り、現場には何かの影響で振動が起きたはずだよ。確かに部屋の中は荒れていましたよね。そう考えると地震があったんでしょうか。地震で部屋が大きく揺れたなら、家具が倒れたり人形が動いてもおかしくはないと思う。何かそれが影響して。それはちげえだろうが。なんだ、否定された。ちょっと待てよ。確かに地震が起きたなら部屋の中のものが荒れるかもしれねえけどよ、実験で使った人形が落ちてたのはノームの間のこれ説明できないな。遠野の死体があったのも